こんにちは、ただいまご紹介にあかりました明治大学文学部4年の宮部哲之です。内定先のチームといたしましては来期から東京ヴェルディの方に加入することになりました。自分が学生生活を振り返って、とても濃い4年間だったなとは感じるんですけど、まず自分初めての寮生活だったので、寮生活楽しいことだったり大変なことがたくさんあったんですけど、先輩たちから吸収したり、先輩に一発芸をやらされたり、そういう、あとは、そうですね、それが明治の強みだとも思うので、選手たちが、密接に絡み合ったり、お互いのことを知る、他人の価値観に触れて自分の成長につなげるということが、自分の成長にもつながったと思っています。また学生生活っていうと、6時からの練習をして、授業に出るっていうので、一般の学生の人との、授業の中でも、自分の知らない分野のことだったりでたくさん学ぶことができ、サッカー部が大事にしている人間的な成長っていうものを4年間で感じることができました。自分が一番印象に残っているのは去年の関東リーグの早稲田大学戦なんですけど、首位対決でとても大事な試合で自分は初スタメンで初ゴールを決めることができ、自分の努力が実った瞬間だなと思いました。中盤の選手なので、得点だったり、結果で、チームに貢献することがなかなか難しいので、インカレでもそこを目指して頑張っていきたいと思っています。今後の目標としましては、まずインカレが、11日初戦があるので、100周年というプレッシャーもありますが、明治で切磋琢磨してきた仲間と、また、自分自身がお世話になったスタッフの方々と少しでも長くサッカーができるように優勝を目指して頑張りたいと思っています。また来年以降はプロとしてサッカーをするので、より一層覚悟を持って、クリスさんがさっきおっしゃっていたように、自分のプレーで見ている人の心を動かせるようなプレーだったり熱いプレーっていうのをできるように頑張っていきたいと思います。プロという世界で、自分の価値をしっかり表現して、見ている人に何か与えられるように熱いプレーでこれから頑張っていきたいと思います。以上です。